変わっては県内で見つけた話題の新感覚グルメ。今日はドイツ生まれのアメリカ育ち、不思議な食感が楽しめるパンケーキです。今治市片山、 SNS でも話題のアメリカ西海岸風カフェカルルです。人気メニューはアメリカンスタイルの本格ハンバーガー。というのも、店長の沖田さん、4年間アメリカシアトルで留学生活を送った経験があるんです。その時出会ったという新感覚グルメが、タッチベイビーという、ちょっと変わったパンケーキを紹介したいと思います。そのダッチベイビーを作るのに欠かせないのが、鉄製の小さなフライパン、スキレット。オーブンで十分加熱したスキレットに、まずはバターを塗り、卵、小麦粉、牛乳、砂糖に塩というシンプルな生地を流し込みます。そしてなんとスキレットごとオーブンへ。日本語で言うとドイツ式パンケーキって言うんです。アメリカに住んでるドイツ系の移民がお店で始めたって言われてるんですけれども、スキレットの縁からはみ出すほど膨らんできた生地、見た目はパンケーキというよりシュークリームの皮みたいな、ちょっと空気をたくさん含んだ、そういう風な生地になります。シュークリームの皮のように焼き上がった生地にシュガーパウダーをかければ、はい、完成です。発祥の地アメリカでは、子供からお年寄りまで朝食に、おやつにと手軽に楽しむというダッチベイビー。ふわふわとサクサクが混じった新食感です。そのあたりがダッチベイビーが、その新感覚の食べ物って言えるところなんじゃないかなと思います。プレーンの他にリンゴやバナナをトッピングしたデザートタイプのダッチベイビーも人気。アメリカ西海岸の香り漂う新感覚パンケーキです。